にちは、香港の日本語教師のまさみです。お元気ですか？今日も一緒に日本語を勉強しましょう。このビデオは中級の13課34番目のビデオです。単語の101番からです。この単語はこの教科書大河でやっぷんゆダージャーダールーユみんなの日本語の台湾バージョンの中級3番ですね。の日本語バージョンでは中級2になっています。同じ内容で13課の単語をやりますから、安心して一緒に勉強してくださいね。今日やる単語は一体ですね。一体とそれから、四字熟語、この単語をやりたいと思います。まずね、一つ目の一体なんですけど、ページは単語のページ、ずっとね同じページやってますけどね、この単語ね22ページの単語のリスト、このあたりですねをやります。でね、一体は名詞と副詞ね、 noun and adjective、 adverb ね、2つあります。でね、名詞の時の意味は、ちなみに今日はこちらです、こちらの意味でやりますが、まず名詞を先に見ましょうね。でね、名詞の時にはこれはね、一つの体ですよね。で、一つの体、胴体ですね。で、胴体という意味で、例えばね、クラスが日本語のクラスとかね、数学のクラスとか学校のクラス、クラスが一体になる。で、この一体になるというのは一つになるという意味で、ね、例えばね、みんなで一緒にスポーツを練習しました。みんなで、例えばなんかこうバスケットボールとか、バスケットボールでね、みんなでこうパスしたりして一緒に練習して、そしたらみんなのその心だよね、ハートね、みんなの心が一つになってね、こうすごくいいチームワーク、なんかチームワークね、みんなが一つの仲間になりました。みんながなんかこう仲いい、ね、仲のいい友達になりました。それがクラスが一体になると言ったりとか、例えば、ね、奥さんのね、奥さんとご主人がね、ね、夫婦ですよね。結婚して奥さんとご主人はもうなんかこう一つのパートナーですね。なのでと夫婦は一体だと言ったりだからこんな感じですね。それから例えば、何かいいかな、例えばこの、例えばこの会社とこの会社は一体になって、まあいいパートナーですね、一体になって一つのプロジェクトをやっていますとか、こんな感じで何かこう別々のものね、別々のものがこう一緒になる、ね、仲間になるとか仲良くなる、一緒に何かするという時に一体になるという言い方をします。じゃあ今日やりたいのは副詞、ね、アドバーブです。副詞の時にどんな使い方をするかというと、もう強い疑問ですね。もうね、そもそもどうしてとか、ね、本当に誰がとか、どこでとか、いつとかをね、強調したいとき、チアンディアをね、want to emphasize the question のときと、あとは文句や非難でね、like complaining ね、なんか場を言えんだ手法ね、なんかすごくね、怒っているときとかに使います。例えばです。同じ意味はね、そもそもとか、本当にという言葉をね、使ったらいいと思います。一体どうして、このようにね、後ろに疑問詞を持ってくるパターンがほとんどです。本当にどうして、一体どうして、どうしてを強調してる、エンファサイズにどうしてね。なんか英語だと、like, why on earth とか、why in the world とかね、こんな感じです。一体どうして約束を忘れたんだ、本当にダメでしょと言って怒っている時とかに使うといいです。一体誰が、例えばね、なんかあまり良くないものがあります。例えばなんか悪い商品、ね、でこの商品は全然良くないです、デザインも悪いし、性能も良くないし、ね、何も良くないです、本当にわからない、一体誰がこんな商品を買いますか、誰も買いませんねというような時とかね、こんな時に使ってください。あとは例えば、すいませんちょっと待って、ちょっと飲み物飲ませてください。なんかね、
昨日とか昨日一昨日ぐらいから多分ねアレルギーだと思うんですよね。アレルギーってアレジーね。I think it's ね、アレジー。あのなんかね目もなんか痒いし、なんか喉もねすごく痒いんですよね。うん、最近なんか風邪をひいたりアレルギーになったりなんかちょっと調子が、鼻もねすごいねムズムズわかるな、ちょっと痒い感じ。皆さんはアレルギーありますか？大変大変、ごめんなさいね。声は大丈夫ですか、ね、なるべくはっきり話すようにしますね。あと他にはたと一体どうして一体誰がとか、あと例えば例えばね、美味しい、例えば、あ、なんかね、ポテトチップス、ポテトチップスね、ポテチ、ショートフォームね、ポテチ。うん、あの、日本で食べたの美味しいポテチを香港で食べたいです。うん、一体どこで買えるかな、これを強調してますよね。本当にどこにあるんだろう、香港であのポテチは全然見ないな、ね、一体どこで売っているかな、一体どこで買えるかな、とか。あと例えば、なんかあのレストランですね、なんかあのこう、Google でこうね、あのレストランを調べました。そしたらなんか高級な寿司屋ね、高級な寿司屋が ありましたね。あ、でもなんか多分ね、ここはね、もう見たらすぐわかる、すごく高級で値段が高いと思います。うん、2人で食べたら一体いくらになるかな。本当にいくらだろうってね、一体いくらでしょうとか、そのように使うといいですね。あとは文句や非難とか相手を怒るような時は、例えば何がいいですかね、今いくら誰どこやりましたよね。例えばどのぐらいにしてみますか、どのぐらいに、 How long ね。例えば私は、例えばじゃあ上司です、怖い上司ね、で怖い上司が怒っています。例えばこう、まさみさんそこにいる、ね、私が私を起こしたらおかしいか。例えばじゃあ佐藤さんね、で佐藤さんはね仕事がとても遅いです。佐藤さん一体何時間、また一体どのぐらいよね、一体ねそのレポートにどのぐらい時間かかってるんですか、怒ってるねこんな風にね使います。文句とか非難の時にはこう結構ネガティブな感じですけど、強い疑問の時にはネガティブの感じはないですよ。ただ強調したいだけです。では次行きましょう。102番ですね。ね、四字熟語、四字じゃなくて四字と言ってください。でこの字は、あ、字はね、ここにとね、文字、これね、これ文字ですよね、文字で、文字の字です。ですから例えばこれだと一つだと一字、例えばなんか一字のものはないね、どっかにないかな。あ、例えばこのやとか、これ助詞ですけどね、一文字ですよね、一文字で。例えば非難、文句、疑問などは二文字ですよね、二文字で。じゃあ四字というのは四文字のことです。四文字ね、4つの文字があります。で4つのこのね漢字でできた、こうアセンボーね、できた言葉のことです。他の言い方では正語という言い方もあります。プトファ、中国語ではチャンユーっていう言い方がありますよね。正語ね、同じことです。で4文字で四字熟語と言います。例えばですね、これ私の結構好きな言葉なんですけど、大器晩成と言います。で、ね、大器というのは、まあ、大は大きいですよね。で器は器、あ、例えばこれカップもある意味で器ですね、コンテイナーね、これね大器。ちなみにこれはちょうど今はね9時までロッキーさんという人と授業をしてたんですけど、ロッキーさんが持ってきてくれたね、スタバのコーヒーじゃなくて、今夜11時ぐらいなんですけど、夜はコーヒー飲まない方がいいということで、すごくね気を使ってくれてね、紅茶を持ってきてくれました。紅茶もカフェインあるんだけどね、ティーバーナのねとね、イングリッシュブレックファーストとか、イングリッシュブレックファースト、なんかねこれ
穴がたけの、なんかね、果物の香りがするんですよね。何の果物だったか、なんかイングリッシュブレックファーストじゃないと思うんだけどな。普通の紅茶じゃなくてね、なんかね、フレーバーティーですごくね、美味しいです。甘いよ、とにかく。で、この4つの文字でできたこの大器晩成、4文字熟語なんですけど、大きいこの器ね、コンテイナーね、器、お皿とか、お皿やお椀やお茶碗とかね、全部あの器と言います。で、大器でね、晩成、晩というのはあの朝昼晩の晩じゃなくて、あの時間が遅いという意味で使います。遅くで、これはね、成というのはこう、ね、できますの意味だよね。で、どういう意味かというと、あの本当にこう大きい こう、ね、こういう器だねは遅くにできますよ。つまり、若い時じゃなくて、ね、の年を取ってから成功するという意味です。これあの多分の大器晩成というのは、例えば誰か若い人がね、例えば10代20代30代の若い人たちが、うん、若い時は一生懸命ね、なんか練習したり勉強したりしましょうね。で、多分40代50代60代って、ね、年を取ってからあなたは成功しますよというメッセージですね。大器晩成ですから頑張ってくださいねってね。皆さんも今私の YouTube を見てくれている人、皆さん、あなたはおいくつですかね。もし子供さんだったらね、お子さんだったらね、あの本当に安心してください。大器晩成ですから。子供の時学校の成績が悪くても、大人になってから日本語が上手になったりしたらね、あの大丈夫でしょ。あと、いい仕事すればいいですね。あと、大人の皆さんですね、もうあの大学も卒業して、もしかしたら仕事をして10年20年で久しぶりにあの勉強しているような方はね、あの40歳になっても50歳になっても、もしかしたら70、80歳になっても、いつでも勉強は遅くないですよね。Nothing is too late ね。遅すぎることは絶対ないですね。大器晩成だと思って、今から一緒に楽しく勉強していきましょう。あの、今日皆さん、この一体と四字熟語、あの、どうですか？大体わかりましたでしょうか？ね、一体というのは、もう一回ね、ちょっとまとめね。一体というのは名詞と副詞で、あの、使い方、意味が違います。名詞の時には一つの体だから、別々にあるものでね、別々に あるものが一つになる、一体になるという言い方をよく使います、よくします。で、副詞の時には、あの強い疑問、本当にどうしてとか、そもそもあの何がとか、誰がというような時に、強調したい時に使ったりします。で、四字熟語というこの単語は、あの4つの漢字だよね。漢字がね、こんな大器晩成のような感じで、例えば不老長寿って、不老長寿だとなんか年を取らなくていつまでも長生きしますとか、あと他には何がある、なんか例えば安全地帯とかね、あのロックバンドの安全地帯じゃなくて、あの安全地帯っていうのはなんか安全な場所ですね。特にこう車を運転してる時にこう道があって、その横のところにね、あのあるね、スペースですね、をあの事故にならないように行くところ、あそこは安全地帯と言ったりします。まあ、ここはそんなに大事じゃないです。とにかく、あの漢字4つでできている言葉を四字熟語と言います。だから四字熟語を覚えるとか、四字熟語を使ってスピーチをするとか、このようにあの使うといいと思います。じゃあ今日ここまでにしましょう。あのまたね、なるべく毎日アップロードするようにしています。ぜひ皆さんもね、毎日一つか二つ、よかったら新しいビデオ一つと、それから昔のビデオをね、一緒に見てください。あの昔のビデオ、全部のビデオを見たい人は、私のまさみ先生の日本語教室をサブスクライブして、で、動画かな、ビデオのリスト、ビデオの方に行ってください。そしたらスクロールしたら、多分1000何百ぐらい、たくさんビデオがあるので、全部見ることができるようになっています。じゃあ皆さん、また明日一緒に勉強しましょうね。見てくれてありがとうございます。よかったらこの LIKE のボタンピッと押しといてくれるととても嬉しいです。じゃあまた明日ね。バイバイ。お疲れ様。バイ。